大人からゴルフを始めると、無意識だとは思うんですけれども、ゴルフなんて簡単だと思ってしまって、止まってるボールを打つなんて簡単でしょうって思って打ってしまうと、普通はスライスをしてしまうと。いや、スライスするなんておかしいでしょう。対症療法的にもうフェースを前倒しから上回りスイングで当てに行ってしまうと。それに加えて、ハンドレートからのフェースクローズにしてスライスを防ぐようなもうインパクトをしてしまうと。もうそれでまっすぐ飛ばそうなんてしてしまうと、もう前倒し、上回りスイングが出来上がってしまって、シャローアウトからの下回りスイングなんかとはもう真反対の動きができてしまうと。片山慎吾さんがいつもおっしゃってますけれども、もうスライスを防止しようと思って右手をこねてフェースをスクエアにしようとしてしまうと、もう地獄の一丁目というか、もうその癖がついてしまうと後で気がついても直すのがものすごい大変になってしまいますので、ぜひそこのところは慎重にやっていただけ、習得していただければと思います。アマチュアの人って初めて練習場行ってもらうそう。腕で覚えるでしょ、はい、腕で覚えるってことはスライスするでしょ、はい、まず当たっても。はいはい、なんだろうって、それがパーンって返すことを覚えるでしょ。はい。わあ、これ返したらまっすぐ行くじゃん。捕まるなって。もうその瞬間からゴルフは上手くならなくなる。ゴルフもテニスも野球も、基本的に速い球を道具を使ってボールを飛ばそうっていうスポーツなので、もう動きはもうほとんど体の使い方なんか共通してないと逆におかしくて、でゴルフだからって特別な打ち方をする必要は一部あるんですけれども、野球打ちだからスライスするってデフォルトで思ってらっしゃる方がたまにいらっしゃるんですが、野球の体の使い方でも全然問題なくて、野球って動画とか YouTube とか見ていただければわかるかと思いますけれども、もう後ろ倒しのシャロースイングをしてらっしゃいますので、野球選手。ゴルフも全く一緒で、切り返しからクラブを後ろ倒ししてシャロースイングをすればいいんですけれども、何回も言ってますけど、野球との最大の違いは、野球はバットを丸いのでどこで打っても構いませんけれども、ゴルフはフェースをまっすぐに戻さなくてはいけませんと。そこが最大、唯一と言っていいかもしれないですね、野球との違い。それを解消するためには、シャローとは関係なくて、左手首の小屈、ニャーの猫パンチを入れていただければフェースはスクエアになりますので、野球のスイングプラス猫パンチと、ガンマートルクって言いますけれども、フェースをくるくるっと回していただく動きを加えていただければ何の問題もなくまっすぐ行くはずです。シャローにするとスライスしちゃうんですよって人が多いんですけれども、それはもう野球の打ち方そのままそっくりそのままやってるので、フェースがもう右向いちゃってる。単純に野球打ちだと、それはもうスライスしてしまいます。それをシャットにして左手首のネゴパンチを入れてフェースを閉じないといけないんで、シャローとシャットっていうのはそれぞれが独立した動きです。普通はもう最近横田真一さんとかよくおっしゃってますけれども、シャローイングとシャットとハンドファーストと地面反力がワンセットになってます。どうせやるなら全部やっちゃってしまう。その一通り組み合わせにされると、わかりやすい。いろんなところでレッスン動画とかも出てますし、わかりやすいので、それを目指されるのはいいと思います。とてもいいと思います。でもシャローとシャットは独立している事象なので、こんなシャローだ、下回りだなんて言われる前から、もう日本の男子プロですとか、切り返しからデリバリーポジションまでは、日本だけじゃなくて世界中のプロ上級者の人はシャロースイングをしております。で、日本の男子プロは切り返しから P4、P5、P6 デリバリーポジションまでシャローで後ろ倒しにするんですけれども、デリバリーポジションからインパクトにかけて上回りでスイングをしてらっしゃると。シャローとシャットとハンドファーストと地面反力がワンセットって言いましたけれども、シャローはちょっとこれ例外がないので、シャローはぜひとも習得していただきたいんですけれども、シャローにした後、シャットの猫パンチからのボディースイングでインパクトするっていうのがちょっとピンとこない方は、別にシャロー後ろ倒しからの上回りで右手をくるんとひっくり返して
打つっていうやり方も別に間違いではないので、そちらを習得されるのも良いかもしれません。シャローでシャットフェースが1セットって言いましたけれども、別にシャットフェースにした方が保険にはなるので、スライサー防止できるっていうメリットがあるので、シャット支部の差みたいにシャットにされるの全然もちろんお勧めしておりますけれども、別にシャットにしなくても、極端なこと言うとデリバリーポジションでフェースが真上、空の方向いてたと仮にしたとして、そんな風に打っている PGA ツアーの選手とか見たことがないんであんまりおすすめはしないですけれども、よくシャローにするとフェースがもう上向いちゃって、こんなんスライスが出るに決まってるだろうっておっしゃる方いらっしゃいますけれども、よくよく考えてみると、デリバリーポジションでフェースが空真上を向いていようが、その場で右肘を伸ばしていただければ、胸に平行な状態でシャフトとフェースが形作られます。で、そのまま腕とクラブを右に置いたまま、いわゆる狩猟型の形にしたまま、体を回してボディスイングでインパクトすれば、超レイトヒットの形になりますけれども、別に左手首の猫パンチ、シャットフェースにしなければいけない、100% しなければ確実にスライスする、なんていうことはなくて、別に右肘さえ伸ばせば、胸に平行な状態にフェース面が向きますので、くるくるくるっと体を左に回していけば、いつかはボールにスクエアに当たる場所が来ますので、ものすごい横峯さくらちゃんみたいな、体がもう目標方向に完全に向いた状態みたいな感じに、なってしまうかもしれないんですけれども、理屈の上では、フェースのデリバリーポジションのフェースの向きっていうのは、シャットだろうが、オープンフェースだろうが、依存せずにスクエアインパクトを実現することは可能です。メリットとしては、切り返しからシャローアウトすると、クラブヘッドを低い位置、地面に近い位置で水平に振る円錐の形を作りやすいと。そうすると、クラブヘッドの頭がつま先方向、飛球線と垂直の方向を向きやすくなりますので、スクエアフェースが作りやすいというメリットがもちろんあるんですけれども、シャローアウトしてクラブヘッドを地面に近い低いところになるべく落として水平のイメージを多く振ると、上から下に叩きつけるようなダウンブローなスイング軌道が減りますので、ボールに対するバックスピン量が減らすことができると。そうするとバックスピン量が減ることによって飛距離アップにもつながるというメリットもございます。